はい、こちらはですねハイウェイスターの V っていうグレードになります。さっきのがルキショーね、でこれハイウェイスターの V で、何が違うかっていうと一番の見分けポイント私ここだと思うんだな。ここが黒い、今濡れちゃってるから分かんない、ピアノブラックですここね。でここもちょっと黒い気がするんだけどな。あ、そんな変わんないか、ボディカラーで違うだけかな、まあ、一番の見分けポイントはここだっていうふうに伺っております。でね、さっき説明しなかったんだけどここね、はい、これ今回はですねちゃんと後ろのタイヤに風が当たるような感じになっております。ここでねエアーカーテンじゃないんですけど、こうちゃんと、タイヤのところの整流前から当てて、することでですね、実はミニバンってやっぱりね面積が大きいので横風に若干弱いんですけど、この横風の弱さを、うまくカバーして直進安定性が高まってるんですって。なんかねうまくデザインされてていい感じになってますよね。でまあちょっと色が違うとね雰囲気また違うと思うんですけど、このシュプールラインがねこうつながっていてっていうのはまあ同じです。で下回りの底がえぐれてるっていうのも同じです。こっちの方が実は色で分かりやすいかな。でタイヤはですね全部205/65/16インチなんですよね。で、この辺りも一緒だな、ここで開くぞと、これでも本当便利よね。はい、でこれ閉めてと、でこれ開くぞと。電動とか足とかでは開かないタイプね。はい、なんか私の荷物が入ってましたけど、まあいいか。よし、ハイウェイスターというねロゴがあります。こんなちょっとねガンメタチックな感じで、でもこれとはまたちょっと色違う感じだね。はい、なっております。この e パワーのこれと同じかな。ではですね、ちょっとインテリアとかは違うと思うんですよ。ボディカラーも違いますから。あ、シートの生地違うよ。これファブリックだ。ね。で、ここにちょっとベージュが入って。で、このステッチもダブルステッチになってますけど、はい。なんかまた雰囲気違いますね。で、ここもウッドのとこがちょっと茶色っぽくなってるのでね、なんか全然雰囲気が違うなというふうに思います。まず運転席で何が違うかっていうと、これが低いでしょ。実はね、こっちは8人乗りなんです。ルキシオン、先ほどご紹介したのは7人乗りだったんですよね。で、ここに、ほら、コンセント登場しましたよ。これ、1500ワットまでね、使える100ボルトのコンセントが、このコンソールと、あと後ろと2箇所あるんですね。はい、で、ここが低いので、で、ここがシフトレバーじゃなくてボタンになったことによって30ミリこっちへ行きましたので、こう横のこのスライドがいけるわけですよ。だから例えばちょっと運転席側が車がビュンビュン走ってて降りるのちょっと不安なんていう時はこっから出るってこともできますよね。日本は左側通行ですからね、こんなこともできます。あとお家のね駐車場がちょっと狭くて右側見えるから寄せられるけど左側寄せるの怖いじゃないですか。そういう時に逆に右寄せてこっちから降りるなんてこともできますから、まあいろんな使い方できるかなと思います。でここ低いので実はまたいで後ろにも行けるわけです。行けましたよ。でこれがはい8人乗りになってるわけなんですね。でねこれ8人乗りだと、まあ、ベンチシートじゃないですか。なんですけどこれが実はねちょっと待ってね、これを一回倒した方がいいかな。これをよ倒して倒すとまずコンソールになりましたよね。でコンソールになってこっち側が見えないね、コンソールボックスになってるんですけど、でここにお皿があって、ここに漬物置きがあるというレイアウトなんですけど、これが動くの、これこう。このコンソールがねロングスライドするんですよ。ここかレールで見ると分かるかな、こっからそこまでレールがあるわけじゃん。でこの分動きます。ここでねこうやってこうこっちであればよかったんだね、届かない届かないって私もバカだね。ここにあったわ、こう簡単でした、カズさんごめんなさいね。こういう風にロングスライドしますので、これをじゃあ前にやってこれを下げる、例えばこっちも下げるとかすると今度ここがフレキシブルにこういけちゃうわけですよ。でこのまま後ろにもこういけちゃうわけですよね。
だから3列目から前に出る時もこのコンソールボックスを前にやれば、こうやって出ることもできますし、まあいろんなアレンジが可能になるんですよね、あれが動くことによって。でまああれシートなんで、なんかちょっと皆さん不安かなって思うかもしれませんので、ちょっとセットして私座ってみたいと思います。じゃあですね、本前で、ちなみにね、セットする前に今これちょっと説明しやすいからしちゃうと、これ後ろ側が PVC になってるんですよ。普通 PVC って表側であんまり後ろ側に使わないんですけど、やっぱりねこの車は2列目3列目人が乗るのがまあ当たり前というかね、いろんなところにこう人が乗るじゃないですか。でやっぱこの感じだと上級感があるわけです。なので後ろの人が前を見た時に、いやこの車なんか高級っていう風な気持ちにちゃんとなれるようにね、後ろ側 PVC を使ったんですって。であとね、お子様チャイルドシートを乗ったお子様っていうのはもうちょっと着座位置がこれぐらい高いですよね。で足でこの辺パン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 蹴ったりするわけですよ。パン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 蹴ったりする、で汚れちゃうでしょ。 PVC はお掃除が楽です。なので、ちょちょっと拭いてね、車をいつでも綺麗な状態に保っておけるというメリットもあります。でこのファブリックもね、実は仕掛けがありまして、ちょっとちょっとこれ凹凸があるのね。でもこの凹凸をすごくちっちゃくしてあるんだって。これつるんとしちゃうとこれ滑ったりとかするから多分凹凸入れてんだと思うんですけど、この凹凸をちっちゃくすることによって、お菓子などの食べかすだったり、まあ、ちょっとしたホコリだったりが溜まりにくいと。要はお掃除簡単ということですね。結構細かく気使われてます。でね、今私こう手かけてますけど、この車って2列目とか3列目行ったりするとき、ここ掴むと思うんですよ、必ずやっぱり。で掴んだときにここ PVC だから、やっぱり耐久性高いんですよね。はい、まあそういった本当に細かい、実際使ってどうなのかっていうのをね、考えてこれ作ってんだなっていうのすごいね伝わってきますよね。じゃ あちなみにね、ここねコップ置いちゃダメだよって書いてあります。ここはね漬物のみにしてくださいね。はい、しつこいね。はい、でこれをこうやって、こうやって、もうちょっとか、こんぐらいか、こんな感じにして。あ、意外といけるよ。っていうのはね、分かった今。一番当たるのはここだわ。ここの部分、ここの間にお尻が入る人なら OK。ここの間にお尻が入りにくい人は辛いと思う。私ね、意外とちょうど入った。だから痛くないので、結構座れるよ。はい、いい感じですね。はい、じゃあですね、今やっていなかった後ろの席に勝さんと原田カメラマンに座ってもらうっていうのをこれからやりたいと思います。はい、というわけでいつものように 175.5 センチの勝さん、176センチの原田カメラマンに後ろの席、今2列目に座っていただいております。お二人ともですね、開口一番、なんてったって窓が広いよって言ってました。確かに広いね、こっから見ると、改めて見ると広いよね。でちなみに原田カメラマン、それどこまで開くかちょっと下ろしてもらっていい？あ、勝さん下ろしてもらえばいいのか。あ、大丈夫？あ、そこまでなんだね。まあ、あのお子様がギリギリおばあちゃんおじいちゃんにバイバイできるかなぐらいかな。はい、ありがとうございます。閉めていただいて、こんな感じになってます。でそこにはサンシェードもついているですね。はい、これね、やっぱママチャイルドシートとかねやった時、ママの上がかまってない。はい、これやっぱりね、チャイルドシートとかねつけてお子様乗せるときにちょっと眩しかったり暑かったりするのが心配ってママが多くてですね、そういうサンシェードつける方が多いから、いっそのことビルトインっていうのが最近流行ってますけど、はい、これちゃんとついてていい感じですね。で原田カメラマンが乗ってもここの隙間やっぱ効いてるんですって。だから私が聞いてた当たり前だよね。だとにかく視界が広いと。で天井も高いと。さすが1885mm。で天井にちなみにそこにあるのは何だ？エアコン？オートエアコンのスイッチかな。でじゃあちょっとそのライトもせっかくだからつけてもらおうかな。あ、ちょっと温かみのある LED でいいですね。自然な感じ、ありがとうございます。やっぱね、あんまり白いと冷たい印象になっちゃうんで、ファミリーにね優しいセレナはそういった色味も考えてるんじゃないかと私も思ったんですけど。でね、ちなみにお二人に聞いてみたかったの、足下ろし性ってどう？床高くない？そうでもない？床高いけど、うん、シートも高いから、そんなに、多い。でも太もも
足伸ばすといい感じで、あ、そう、床高いけどシートも高いので着座位置高めなので足放り出すとちょうどよく、座れるな、ということです。あ、意外とだからじゃあ男性でも大丈夫なのね。ということはやっぱ運転席が一番ちょっとコンパクトなのかな。でね、ちょっと面白いから勝さん真ん中座ってみて、ちょっと原田くんとピタッとくっついちゃうのは、あ、原田くんがちょっと嫌だったのか俺出ましたけど、はい、見るからに難しい野球をやっていた勝さん、ちょうどねさっき竹岡さんが言ったシートベルトのバックル、うん、ちょっとお尻の真ん中ぐらいにじゃあちょっと勝さんには無理だね。はい、ありがとうございます。ちょっとね勝さんには無理だった。別にねいじめたわけじゃないんですよ。やっぱりそういう検証も大事かなと思いまして、だからちょっとやっぱ大きい男性にはそのスペース厳しいけど、女性とかお子ちゃまだったらまあ問題なく座れるのかなというふうに思います。ただねそこは真ん中はさすがにねアイソフィックスのあれはないんですよ。なのでジュニアシートまでのお子様はその真ん中はちょっとやめた方がいいね。はい、なので大人3人とか子供1人大人2人とか、まあまあジュニアシートがいらなくなった世代のね、割と小柄な大人女性とかが座るのにいいかなっていうふうに思います。でもね、あの本当にあれこれフレキシブルにアレンジできるのがすごくいいところで、あのセレナって前からこれいろいろやってますけど、結局これがいいっていう人がいるからなくさないんでしょうね、こういうアレンジ性ね。でこの E パワーで8人乗りができたっていうのが実は今回一つトピックです。今まで7人乗りしかなかったんです。でも E パワーでこの8人乗りが欲しいっていう声が多かったっていうことの証でもありますから、そういうユーザーの声にね応えていろいろ出てきてるっていうのはやっぱ嬉しいですよね。今ですね原田カメラマンが発見してくれました。後ろの席オプションかもしれないけどシートヒーターついてるって、いいね。やっぱりほら E パワーさ、電力いくらさ発電しながらさモーターで走ってるからガソリン入ってても大丈夫とはいえさ、よりあのエアコンよりもシートヒーターでね体直接温めた方が、あの人間って温かみを感じて効率がいいので、そんなにエアコンガンガン温度を上げなくてもいいわけですよ。まあオートエアコンもついてんだけどね。だからそういったところも考えられてんだな。いや至れり尽くせりでございますね、はい。ただまあ私がだから気になってるのはこのメッシュと、はい、運転席は私はいいけどみんな大きい185の人はダメなんじゃないかなっていう、まあそこだけは気になりますけどね。まあでもそういう方もごくわずかですし、あのよく私もあのちっちゃいのであの足りないとか見えないとか言ってるじゃないですか。なのでまあやっぱ万人向けは難しいっていうことですよね。でもあの2人ともこれはミニ L ブランドなんじゃないかと、顔もね、はい、そんな雰囲気で仕上がってるなというのが、原田カメラマンと、勝さんの感想でございました。そしてこちらがオーテックバージョンになりますね。これはオーテックのカスピアンブルーっていう色なんですけど、確かオーテックのブルーは湘南ブルーだったと思うんですけど、カスピ海まで出てきて、まあ7つの海を全部ね網羅してるっていうことなのかもしれませんけれどもね、こちらオーテックバージョンとなります。で何が違うかっていうと、やっぱりあのこういったこのねシルバーのあとねここ湘南ブルーがね輝いてますけれども、そしてあとこのグリルも違いますよね。こうドットタイプっていうんですか、こういうグリルになっててオーテックって入ってるということです。でちなみにねあのオーテックのってね、あの前のセレナからねセレナオーテック、オーテックセレナだったかな、ちょっと名前どっちか分からなくなっちゃったけど出たんですよ。だからオーテックのセレナとしては2世代目にこれになりますね、はい。でですね、まあホイールがもちろん違いますぞと、オーテックって入ったホイールになってまして、タイヤのサイズは同じでございます。でここはねあのえぐりはこれ生かしながらこのサイドのシルバーのスカートをつけているという形になりますね。これ意外とうまいね。なんかあの一瞬切れちゃってるように見えるけど、こうちゃんとさ斜めにこうシューってこううまいラインになってるので、これはこれですごい効いてるなっていう感じがしました、はい。であとドアミラーもねこれシルバーになってるのは、これは一緒か、向こうもなってるか、これ変わってないか、いやブラックのもあるね、うん、これこれですね、シルバーちゃんですね。そしてそしてそして後ろに回ってくると後ろもね、あの下にね、まあチンスポイラーだ、チンじゃないな後ろだからな、なんだろう、リアアンダースポイラーかな、まあ
そうね、リアスカートっていうのかな。で、オーテックっていうのが入っております。で、まあ見た目はこれぐらいなんだけど、中が結構違うのよ。なのでちょっとインテリアをね、ご覧いただきたいと思います。じゃーん。ほら、開けた瞬間にブルーのステッチね、ダブルステッチが入っておりまして、このブラックもね、ちょっと特殊な青みがかったブラック使ってますね。で、シートもですね、こう青いステッチでしょ。で、オーテックって入ったあと、このね、この海の動きをこう模したようなこの模様でございます。っていうよりも、何これ、オーテックバージョンはフロント3人掛けなのかなわけないでしょう。でも3人座れそうだけどね。っていうのは、さっきご紹介したのはここにコンソールがあったんですよ。ちょっと背中が入らないな、さすがに。さすがにダメだけど、でも止めてある間だったら面白くていいんじゃない、こういうのもね。止まってる間だったら面白くていいかなと思います。っていうのは、さっきここに低めのコンソールがあったんでここまで来なかったんですけど、これがないとね、実はここまで来るんですね。で、その状態で後ろご覧いただきますと、こんな広々しておりまして、で、さらにこれをこう倒すとですね、はい、ここはもうちゃんとしたコンソールですよね、になるんですよ。はい、で、これがあってもまあまあ行き来できるかなぐらいのスペースはありますし、で、まあこれがあるとさすがにね、1、2列目は行きづらい。で、1、2列目行きたいときはこれ下げる、で、これ下げると8人乗りだけど、ここ分かれておきたいっていうときはまたこうやって来てからこれを前にやればセパレートシートにもできますし、で、これを前にやっておけば3列シートにもアクセスできますし、という形で、まあフレキシブルには本当使えますよね。まあでも多分皆さん一回固定したら固定しっぱなしなのかなっていう気が若干しないでもないけど、もし私だったら、子供がすごく小さい時は寝かしておむつ替えとかしたいじゃないですか。で、その時はこれ、ここをね、8人乗りで使っておく方が、こう寝かしてね、いろいろおむつ替えたりできるから便利だと思うんですよ。ただもうちょっと大きくなってきて、3列目とかにもちょろちょろ行くようになったらですね、これを前にやって自由に使える。で、あとは助手席と運転席しか乗らないっていう時は、逆にこれ真ん中に仕切りがあった方がコンソールボックスとしてこれ使えますので、ね、便利かなというふうにも思います。まあここにね、アームレストもあるのでわざわざ前持ってかなくてもいいんだけど、まあいろんな使い方ができますよね。はい、なんか三者三様で、たまたまそこコンソールがなかったんでね、あれでしたけど。で、じゃあちょっとリアシートに来ましたので、これも説明しますと、さっきここね、ベージュのもありましたよね。で、PVC で、このやっぱちょっとオーテックの渋めの紺みたいなね、組み合わせて。で、フロアマットも、これは、オーテック仕様になってますね。で、3列とも全部これ、ブルーステッチのこの波模様のシートになってるんで、非常に統一感はありますね。高級な感じに仕上げられてると思います。で、お掃除も簡単ですし、そう、機能性のところは全くそのままで、おしゃれさがアップしたという感じですけど、こうやってね、こっちから見て、後ろの席から見ると、あのさ、ブラックの木目のところが微妙にブルーで綺麗じゃない？これ綺麗だよね。あとちょっとブラックブルーみたいなね。はい、すごく美しい感じで仕上がってますよ。ちょっと大人っぽさも盛り込みつつ、スポーティーな要素も入れつつの、今時の大人スポーツなのに仕上がってるのがオーテクチャーバージョンと言っても良いのではないでしょうか。運転席に来てみたら、ここにも入ってたオーテックね。はい、さりげないですね。ここのセレナがね、逆にへこんでるだけで主張してない。ここにこれはガソリンモデルだからこうなってんだな。これが e パワーだと、ここに EV1 ペダルとかね、いろいろこういうボタンがある感じになるんですけれどもね、よりガソリンモデルのがすっきりしてる感じですね。まあ本当に今日ね、ルキシオンと、
ハイウェスターと、そしてオーテックと、まあいろいろ見てきましたけど、あと7人乗り、8人乗りで、ここのあのコンソールのところもね、いろいろ違ったりしたんで、あの本当にあのいろんな車を見た気がしますが、全部セレナです。はい、なのであの本当に今度のセレナはね、あの自分のライフスタイルでこういう風にチョイスしたいな、ガソリンがいいかな、いいパワーがいいかなから始まって、7人乗りかな、8人乗りかな、いやコンソールどうする、何するっていう風にいろいろチョイスできると思うんですよ。なので、今のもちろんライフステージもそうなんですけど、車ってね、特にこういうセレナみたいなファミリータイプの車って1年で乗り換える人ってあんまりいないと思うんですよね。だからまあ3年、まあ、5年ぐらい先までのライフステージ、子供がどれぐらい大きくなるかなとか、そういうことも考えてどういう仕様がいいかチョイスされると、一番こう豊かなねカーライフが送っていただけるんじゃないかなというふうに思います。でですね、あとやっぱ気になるの走りですよね。はい、というわけでこの走りの方はですね、もうこの解説だけで非常に長くなってしまったので、別に分けて、はい、別の動画でお送りしたいと思います。そんなに間を置かずね、両方アップされると思いますので、走りの方はもう一本の動画の方をって喋ってたらなんかポロンといったね。はい、走りの方はもう一本の動画の方をご覧ください。というわけで、今日のドライブじゃないね、まあでもドライブのようなもんかね。はい、今日のドライブはいかがでしたでしょうか。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。また一緒にお出かけしましょうね。またねー。